手を後ろにつきます。指先は後ろ向けてこんな感じです。肩の付け根から腕にかけてストレッチしてます。なるべくぐーっと胸張りましょう。この肩、腕の前面が伸びてれば OK です。力こぶの筋肉、上腕二頭筋のストレッチをしています。いまいち伸びないよって方は、指先がしっかり後ろ向いてるか確認することと、ちょっと胸を張る。できる限り肘を伸ばす。やってみましょう。いろんな角度でね、一番伸びるなって位置を探してあげましょう。呼吸は止めないでなるべく胸張って。OK。そしたらすごいいい、この肩こりのポイント。ここを使って、ぐっと肩を限界まで上げる。ストンと下ろす。ここを使って限界まで肩上げる。ストンと落とす。NG パターンは、ここ肩使っちゃって、これ NG です。この首の付け根ら辺を使うイメージです。僧帽筋という筋肉の上部ですね。呼吸は止めないようにして、ゆっくりでいいから限界まで上げ切って、ストン。ストン。なるべく猫背にならないように、ちょっと胸張っておくぐらいのイメージの方が、僕はおすすめです。しっかり上げ切って、ストン。ラスト1回。上げ切る。ストン。OK。そしたら次、肩の三角筋ストレッチしていきます。右手を左、こっちに持ってきて、左手で押さえます。これよくあるストレッチ。ここ伸びれば OK です。この右肩がこう上がっちゃうと伸びないです。ちょっと右肩下げる。こんなイメージの方が伸びやすいと思います。どの角度が正解っていうのはないです。三角筋、大きい筋肉でいろんな方向についてるので、ちょっと斜め上に上げたりとか、肩を下げてみたりとか、自分が伸びるなって位置を探してみましょう。余裕があれば、ちょっと顔を右にぐっとねじるとより伸びてくると思います。呼吸はね、止めないようにしましょう。よし、次は左肩、三角筋伸ばしていきます。じゃあ左手はこっち持ってきて、右手で押さえる。ちょっと左肩下げてあげると伸びやすいと思います。伸びますか？これ、三角筋じゃないですよ。三角筋って筋肉の話してますからね。はい、失礼しました。真剣にやりましょう、ストレッチ。ついついね、僕の親父がすごい親父ギャグ言うので、たまに出ちゃうんですけど、気をつけます。伸びますか？伸びなかったらこうやってね、斜め上に上げたりしましょう。呼吸は止めないように意識を続けましょう。OK。そしたら次、左手、こんな感じで後ろに回して、右手で首を右に倒していきましょう。左の首、この辺り伸びてれば OK です。で、これどの方向に倒すのが正解とかはないです。斜め前に倒したりとか、真横に倒したりとか、自分が伸びるなーって位置を探してあげましょう。これ左肩をこうやって後ろに回してるのは、こっちがこうやって上がってこないように押さえる意味で後ろに回してます。左肩がこうやって浮いてこないように意識をしましょう。呼吸は止めないで。OK。逆肩いきます。右手を後ろに回します。左手で首を左に倒していきます。伸びますか？右の首、この辺りです。呼吸を止めないようにしましょう。ちょっと斜め前に倒したりとか、真横に倒したりとか、自分がね、この位置伸びやすいなーって位置をね、探してあげましょう。呼吸を止めないようにしましょう。よし、OK。次、肩甲骨、後ろ回しです。手をこんな感じで肩添えて、大きく後ろ回ししましょう。これ僕何がしたいかっていうと、普段動かさない範囲で動かしたいので、なるべく肘を高く上げる。ぐっと肩甲骨寄せるイメージ。肘を高く上げて肩甲骨ぐっと寄せる。なるべく胸張っておきましょう。ただ肩腰痛い方は痛みない範囲で行っていきましょう。スピードよりも普段動かしてない範囲で大きく回すことポイントです。肩ゴリゴリなるよって方、痛みがなければね、普通に回しちゃっていいです。肩回してゴリゴリなって痛みがある方は痛みない範囲で回しましょう。OK。そしたら次からちょっとね、三角筋を使うエクササイズやっていきます。こんな感じ。手を前に出して肘は曲げておいて、肘をぐっと上から
糸でつられてるイメージで上げましょう。あんまり高く上げすぎると、こうやって肩、首がすくんじゃうんで、これぐらいで十分です。この肩、三角筋使ってる感覚あれば OK。肘から上げるイメージ。こうやってちょっとね、脇の下空いてて大丈夫です。ここだけで首がこうやってすくんじゃわないように気をつけましょう。OK。大丈夫ですか？ついてきてますか？きつかったら再生速度変えたりして調整してください。次は真横に上げていきます。これも肘から上げるイメージ。三角筋使ってます。呼吸を止めないようにして、絶対こうやって首すくんじゃダメですよ。これ NG です。肘だけ持ち上げるイメージ。呼吸は止めないで頑張って。結構ね、これ三角筋使うので、この後もう一回三角筋のストレッチ入れますね。どうしてもね、皆さん筋肉太りしちゃうんじゃないかとか心配する方多いと思うので、使ったら伸ばす。それがね、筋肉太りしないポイントです。 OK。 そしたらこうやってあぐらちょっと崩した状態でもいいので、右手をこんな感じ、左足に置きましょう。そのまま体を前に倒して右にぐーっとねじります。この右の三角筋から肩甲骨あたり伸びてる感覚あれば OK です。もう一回やりますよ。この腕のあたりを左足に置いて体を前に倒す。ちょっと首は右向くイメージです。この肩から三角筋にかけて伸びてれば OK です。肩甲骨あたりから伸びると思います。どうしてもこれわからないよって方、さっきと同じこのフォームでいきましょう。では次左行くんですが、自分でね、伸びる角度探してみましょう。 OK。 そしたら次左手を右足にこんな感じで置きます。そのまま体を正面に倒します。で、ちょっと顔は左向く。この三角筋から肩甲骨、菱形筋とか僧帽筋ですね、伸びてくれば OK です。伸びますか？で、この時も肩がこうやって上がってると伸びないので、肩はなるべくね、上げないで、ここ伸ばす。どうしてもこれ伸びないよって方は、こうやってね、さっきと同じこのフォームでも OK です。どれが正解っていうよりも、いろんな角度で伸ばしたいので、ちょっと違うフォームでね、ご紹介したりもしてます。結論、ここ伸びれば OK です。OK。大丈夫ですか？きつかったら再生速度調整したり休憩したり、一回動画止めても大丈夫です。そしたら手をこんな感じ、斜め下にちょっと開いて、ねじる。内、外にしっかりねじっていきましょう。呼吸は止めないようにしましょう。で、これね、今までは結構高い位置、こう、肩の高さぐらいで、こうやってねじりましょうって紹介したんですが、どうしても皆さん、この肩、すごい首か、力入っちゃうので、ちょっと下げた位置でやった方がいいかなと思います。どうしても終わった後ね、すごい肩が凝っちゃうんですってコメントが多かったので、わざと下げた位置でご紹介してます。OK。そしたら、右手を上げて、左手で右肘掴みます。右の二の腕、脇の下、脇腹あたり伸びてれば OK です。伸びますか？こんな感じです。余裕があれば、この右手で肩甲骨触るとより伸びてきます。体も左にぐーっと倒しても大丈夫です。でもね、肩腰痛みがある方は痛みない範囲で行いましょう。二の腕、脇の下、脇腹伸ばすことが目的です。無理にギューって頑張ることが目的ではありません。皆さん大丈夫ですか？ついてきてますか？きつかったら再生速度変える、休憩する、調整してください。OK。次逆です。左手を上げて、右手で左肘をつかみます。で、左の二の腕、脇の下、脇腹伸びれば OK です。あんまりこう猫背にならないようにして、なるべく猫背にならないように胸張りましょう。余裕があれば左手で左肩甲骨触るとよりね、伸びてきます。こんな感じで右に倒すと脇腹もね、伸びてくると思います。呼吸は止めないようにしましょう。よし、OK。ちょっとブラブラーっとこう休憩しましょう。そしたら次は、こんな感じ、肘曲げた状態で、ちょっと後ろに持ち上げる。肘を後ろに上げるイメージ。肩甲骨をね、ちょっと寄せるイメージでやれると良いと思います。肘を後ろに上げる。で、この時も肩がこうやって
なっちゃうと NG です。肘だけ上げるイメージ。肩がこうやって上がらないようにして、なるべく胸張って肩甲骨寄せる。ちょっとね、体前傾させておいてもいいと思います。呼吸を止めないで。よっしゃ、OK。そしたら次は、右手、右肘、床について、左手上げます。指先なるべく遠くに向かってぐーっと伸ばします。脇の下、脇腹伸びる感覚皆さんありますか？指先遠くに向かってぐーっと伸ばす。伸びてますか？真横に倒したり、斜め前に倒したりするとより伸びてくると思います。指先がね、誰かに向こうからぐーっと引っ張られてるイメージで伸ばすとより伸びてきます。呼吸を止めないで。よし、OK。次、左手、左肘、こんな感じで床につきます。右手万歳しましょう。脇の下、脇腹伸びてれば OK です。なるべく指先は遠くへ伸ばす。最近コメントでよく質問いただくんですが、この時にどうしてもこっちのお尻がこうやって浮いちゃうんですけどいいですかっていう質問が来ます。結論全く問題ないです。伸ばしたいことはここ、脇の下、脇腹伸ばすことが目的です。もちろんお尻が浮かない方がいいですが、浮いても脇腹、脇の下伸びれば全く問題ありません。自分でね、こう伸びる位置探してみましょう。呼吸は止めないようにしましょう。